というわけで、相変わらずの自宅からお送りするシリーズでございますけれども、皆様におかれましてはいかがお過ごしでしょうか。というわけで、マジでどうでもいい話なんですけれども、相変わらずのバイト三昧の私、今日はね、結構ね、深夜までがっつり働いたぞということで、こんな時に食べたいものといえば、やっぱりさっぱりしたものだなというわけで買ってまいりました。それがこちら、だせー、すき家さんのアボカドサーモンユッケ丼の特盛りです。下にアボカドが埋まってんのかななんて思ってたら、アボカド入ってなかった。こんなことあります？いや、ちょっとした不幸降りかかるもんなんですよね。こういうね、告発系の動画になってしまうので、あんまりね、報告したくはなかったんですけれども、まあそんなついてないこともたまにはあるかななんて、特に怒ってはないんですけれども、その辺がね、竹永らしいやつって笑って済まそうかななんて思ってるわけなんですけれども、海鮮丼っていうことでね、やや爽やかな風味、あったかくないっていうのもあってか、そこまでね、香りを強く感じることはないんですけれども、サーモンがもりもりに盛ってあって、でジャンクのね、マヨネーズもたくさんかかってテンション上がりますね。それでは早速いただきましょう。はい、というわけでね、セルフサーモンのお寿司にしていただきましょう。結構ね、このコチュジャンの甘辛い感じとマヨネーズのマイルドでオイリーな感じがベストマッチといった感じで、甘辛マイルドがサーモンの美味しさをより強調させてくれるといった感じ。これはご飯によく合う美味しさ。これは本当に夢不満。いや、今日みたいなちょっと疲れてる日にはサーモン丼が染みますよ。はい、というわけでこちら完食です。来ましたけれども、いやー、美味しかったですね。どうしてもこういった海鮮丼ってさっぱりとした酢飯と醤油のハーモニーみたいな、そういったイメージありますけれども、コチュジャンダレをねかけることによって甘辛さがプラスされて、マヨネーズをかけたっていうのも相まってか、ね、ちょっとジャンクないつもの牛丼寄りの方に軸足が寄ってしまうみたいな印象もあったりして、ちょっと疲れてて、さっぱりしたもの食べたいなって思ってたところに、いや結局ジャンクなんかいみたいな、そういったジレンマに襲われますけれども、結局食べてみると、いやジャンクでよかったなみたいな、つまりは美味しかったという、そういった感想の丼でしたね。まあできればアボカドと一緒に食べてみたかったななんて思ったりいたしますけれども。というわけで、皆様もご興味ございましたら、ぜひチェックしてみてはいかがでしょうか。といったところで、また次回の動画でお会いいたしましょう。本日は、すき家さんのアボカドサーモンユッケ丼の特盛りいただいてみたという動画でございました。ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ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